次じゃあ潤かな。はい、私です、うん、まあなんだろうね、やっぱり四十になってくるとそんなにいいトピックってないんですよ、何を出してもね。なるほど。暗いものが多くなります。そう、僕も日常的に現場でよくある風景をここに落とし込みました、うん、不安になってきましたよ。四十声優実年齢発表、そうすることにより、若手新人に惹かれるっていう。あじゅんさんは惹かれますね。あの今みたいに話すわけですよ、うん、そうするとこいつ落ち着きねえなっつって、うん、明らかにそんなに年いってないように感じるハードルが下がるわけよ。それで話の中で年齢が出てきて、えって顔されるから、おお四十三四十三今年4って言うと、この間もはぁって言われた。ただまあ、お声と、若さ溢れるエネルギッシュな部分で見えないっていう面で聞かれ方もあると思う、うん。あらあら、そういうフォローもしていただける？いやいやもう。だって、やっぱり、じゅんさん、現場にいて、いつまでも若いイメージで来るし、多分、新人の子たちで、昔アニメ見てましたで、年齢はそうだろうなと思いながらも、目の前にすると、こんな来るのエネルギーみたいな。すごい若いってなるから。榊原くんがそんな感じだったよ。そうですね。で、モノマネをがっつりして帰っていったよ、そっくりだった、ジュンの、だから俺は榊原くんを通してお前は俺をああ見てるんだなでもそっくりだったから、やっぱああやってほらあの世代がやっぱり一緒に来ると、ね、なんだろう、でもジュンもなんだろう、あまりこうなんだろうな、上下っていうのを感じさせるような人じゃないじゃん。 あのね、現場で、逆なんだよね。例えば、若い人たちにも分け隔てなくじゃなくて、俺は若手に接するような感覚でベテランに接しちゃうから、ね、素晴らしいですね。だから逆にさ、逆に失礼なんだよね。でも逆のことにやられても、別に後輩には何も言わない。全然全然、あのいきなり呼び捨てにしてくる後輩探してるもん。ある意味の声優界の二宮和也さんなんで、嬉しいですね、なんかそれやると。いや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 、いや嬉しいですね。国民的じゃないですか。いやいいですね。はい。